コンビニ勤めももうそろそろ長いな。指折り数えてみりゃどこもないな。バカで足りない自分をぶち壊せないまま、硬くなったままで来た。戻れなくなってた。居酒屋カラオケ夜ごと遊び回ってた。あの頃とそんなには変われてないよな。俺らの時代はもう昔のことさ。あいつんち今度も二人目ができるって。なあ今じゃ駅前もすっかり変わって、置いてけぼりのようなこの気持ち。なあわかるだろう、わかるだろう。昨日は遅くまでダラダラしていて、それでも頑張って今配信してるよ。週末のマンネリなこの倦怠感を冗談一つ言ってさ、ほら今日も精一杯。同じ檻の中星のかけらを分け与えられながら、まだ見栄を張り合ってら。俺らの時代はそんなに昔のことじゃない。俺ん家に今度おいでよ、片付けておくよ。自分に甘えたまま拗ねたままではいけない。途中で投げるなよ。出し抜かれて裏切られてこき疲れて手がらしになっても、俺はゲームを降りないぞ。楽しんでやるのさ。俺は自分が好きだよ。たまにイラつくけど、なあ今じゃあの街もすっかり変わって、行くあてもないね。ああ嫌なら、なあ今じゃ俺たちもすっかり変わって、自分一人で消えちゃいけやしないよ。さあ立てるだろう、まだいけるだろう、ほらやれるだろう。さあ語る。